懸垂。原爆死没者の御霊前に懸垂を行います。72年前のあの日、体内まで焼け取られた被爆者は水後と求めながらお亡くなりになりました。捧げます清らかな水は、長崎市内海老名の穴工房奥の院の水をはじめ、西町、西山、三津山など被爆者が求めた長崎市内東西南北の水と平和の泉の水です。懸垂なさるのは遺族代表浦頭優子さん、被爆者代表本田魂さん、高校生代表高谷美優さん、中学生代表谷渡あゆさん、小学生代表島田竹春さんです。献花、遺族代表中村美也子さん、被爆者代表樋口久志さん、長崎市長及び長崎市議会議長が聖火を捧げます。来賓の方々に献花をお願いいたします。内閣総理大臣安倍晋三様、衆議院議長大島理森様、参議院副議長郡司彰様、外務大臣河野太郎様、厚生労働大臣加藤勝信様、自由民主党代表柴山雅彦様、
民進党代表蓮舫様、公明党代表山口那津男様、日本共産党代表小池晃様、日本維新の会代表川野雅美様、自由党代表玉木レイン様、社会民主党代表吉田忠智様、日本の心代表中山京子様、日本を元気にする会代表田中匠様、長崎県知事中村報道様、長崎県議会議長八重俊春様、広島市長松井和美様、広島市議会議長永田雅則様、広島市被爆者代表讃岐千鶴子様、原爆死没者全国遺族代表西野伸二様、田口淳子様、国際連合事務次長兼軍縮担当上級代表中光泉様、包括的核実験禁止条約機関準備委員会事務局長ラッシーナゼルボ様、バングラディッシュ人民共和国特命全権大使ラバブ・ファティマ様、コロンビア共和国特命全権大使ガブリエル・ルケ様、フランス共和国特命全権大使ローラン・ピック様、リベリア共和国特命全権大使ヤンゴー・セベリー・テレオダ様、平和市長会議代表バンコク市バロップ・スワンディ様、ハラブジャ市ギター・タリーム様、モントリオール市ラッセル・ポープマン様、日本非核宣言自治体協議会代表枚方市長伏見隆様、
続いて式典参列者代表の方々の献花をお願いいたします。まもなく11時2分です。原爆死没者のご冥福と平和を祈り黙祷を捧げます。会場の皆様、ご起立をお願いします。Thank you.
黙祷を終わります。ご着席ください。長崎平和宣言。長崎市長が全世界に向かって平和宣言を行います。この宣言文は国連加盟の各国元首をはじめ全国の地方公共団体などへ送るとともにインターネットを通じ全世界に発信します。